あの島で軍隊に潜入したんだ。連中はまさしく悪魔で残虐非道な奴らだったよ。入隊式の最中、突然芋を食い出した奴がいた。教官が咎めると悪びれる様子もなく答えた。うまそうだから盗んだと。そんな悪党だがさすがにまずいと思ったのか、芋を半分譲ると言った。しかし差し出した芋は半分には到底満たないものだった。奴らに譲り合う精神などないからな。本当にどうしようもない奴らだった。